清正、待て。バカか、なぜわからん。家康の野心は明白だ。奴を撃たねば豊臣が、俺たちの家がなくなるのだ。頭使えよバカ、よく考えろ。俺らと奴の実力を、人脈を、志望を、その差を今奴と戦ってぶち壊れるのは何だ。お前か、俺か。俺らの家だろうか。清正、聞け。俺は何が言いたい。言ってみろよ、いつもの調子で。島津を屈服させた秀吉は奥州の伊達、関東の北条も下し、秀吉はついに天下統一を成し遂げた。だがやがてその秀吉が病没する。次の天下を狙う徳川家康は各地の大名を取り組み、強大な勢力となる。家康と対立しては豊臣を守れないと判断した清正は、石田三成と袂を分かち家康についた。清正は徳川勢力として九州の戦いに臨む。そこには同じく徳川についた秀吉の軍師、黒田官兵衛の姿もあった。これも秀吉様の家を守るため。なぜわからない。第4話、石垣原の戦い、やってやるぞ。秀吉様の死後、豊臣は生き残る価値を失った。今や豊臣もまた騒乱の火種、消さねばならぬ。東では家康が三成と衝突した頃合いである。敵は右往左往である。中央に侵入せよ。バカか、こんなもんで俺が止まるかよ。奴らは我ら秀吉様の恩を忘れたと責め、俺は豊臣を捨てちゃいない。ふん、奇妙だな。兵は豊臣軍と戦っているのだ。ここで果てるわけには参らぬ。なんで俺らが家康に従わなきゃいけねえんだよ。今徳川と扱って勝ち目はない。俺たちの家、何をしたって守らなきゃならんだろう。Let's go.
窮地いかに出すか。戦も終わる。もはやこれまでなのか。身の下火星に向かい行くぞ。勝利条件変更。銀地よ、合流して戦うんだ。開門。そうはさせん。合流する前に叩く。西軍どちらが負けてもトヨトミは死ぬぜ。何とでも言え、それは俺がなさねばならんことだ。ありゃに過ぎぬ。引導を渡してやれ。進め。今頃三成は家康に屈服しているやもしれぬな。それはない。三成は果てようが己を通すやつだ。ずいぶん信頼しているではないか。大事な大事な豊臣の家を悪いほどに対立した。進め。守るべきものを守るためだ。敵対もやむなし。ああ、そうだ。よし。
こと。まだまだ序の口ってところだな。なるぜ。敵将討ち取った。決めた道だ。正しい。今こそ披露戦。よくやった。西軍は撤退したぞ。この地獄だ。最高だろ。秀吉様亡き豊臣に存在の価値などなかったわけだ。勘弁。何を激す。慶の活躍が証明したことだろう。俺がいるんだ。何も壊させやしない。